今日から利用が再開された北側のスペースでは、早速市民の方が休む様子が見られます。終電後の午前0時半過ぎ、札幌の地下鉄大通駅。およそ2ヶ月の間、休憩スペースの周りに置かれていた囲いが外され、閉鎖が解除されました。4月24日、男がナタを持って暴れる事件が起きた大通駅の休憩スペース。飲酒や大声で騒ぐなどの迷惑行為が4月には65件ありましたが、今月は23件まで減ったことなどから、一部の利用が再開されました。いや、いいことだと思うよ。ようやく開いたかなって。まあ今後ね、平和でいてくれればいいけどね。また前みたいに穏やかに使用できればいいなとは思います。今回全面再開されたのは北側の休憩スペースです。一方で南側のスペースでは全く異なる対応が取られることになりました。迷惑行為が相次ぎ、利用が停止されているテーブルや椅子が近く撤去されることになったのです。形状がですね、まあ、テーブルを囲んで椅子が周りを囲んでるという状態ですので、まあ、長時間いる可能性が高くなるということで、まあ、飲酒につながるという判断の中で撤去するということにいたしました。近日中に撤去される予定のテーブルや椅子、元に戻す予定はないということです。